茨城県沖では今朝から地震が相次いでいます。まず先ほど起きた地震についてご覧ください。10時3分頃ですけれども、茨城県沖を震源とするマグニチュード 5.6 の地震がありました。最大震度は2、地震による津波の心配はないという状況なんですけれども、茨城県沖では今朝8時21分頃にマグニチュード 5.3、そして9時5分頃にはマグニチュード 5.0 の地震がありました。いずれも最大震度2となっております。今回の地震ですけれども、防災科学技術研究所の速報解析によりますと、いわゆる逆断層型ですね、この辺りではよく起きるパターンの一つということになります。茨城県沖は東の方から太平洋プレートがこの日本列島を乗せる岩盤の下に沈み込んでいる場所にあたりまして、今回の一連の地震もそのプレートが絡んでいるというふうに見られます。今回の地震、だんだんとこう規模が大きくなっている点が、一つちょっとこう注意を要するべきかなというふうに考えております。このあたりですと、最近では2008年の5月にマグニチュード7の地震がありました。もう少し前には1982年の7月にもマグニチュード7の地震があって、関東では小被害、少し被害が発生したような事例があります。今回の地震がそこまでの規模になるかどうか、まだ分かりませんけれども、茨城県沖、もともと地震活動が活発な領域になります。この後も地震の活動については十分ご注意ください。以上、茨城県で、沖で、起きている地震についてお伝えしました。